いぶテンションも上がってきたようだな。そろそろ確信をついていこうじゃないか。ずばり恋愛だ。ここで今までに学んだ成功した男を落とすテクニックを言うんだ。何ですかここにいて。ピンクって言うとやっぱりこういうことなんでしょうか。これ私に聞くんですか。そんなね、男性を落とすテクニック知ってたら教えてちょって私が言いたいぐらいなんですけどね。まあでもまあ無理しないんでね、そうテクニックうんぬんっていうよりは、まあ無理しない自然体な方がいいと思う。だから自然体に見えることをしたらいいと思うんですけど、それは例えばですね、やっぱりなんかお料理なんかもですね、もう無理に手の込んだものを作ってね、なんかこう頑張っちゃって疲れちゃって続かないよりも、ちょっとこっちダメだなっていうぐらいのね、方がいいんですよ。だからこうおにぎりも綺麗に握れても、わざとこうラップをくるんでそれをビニール袋に入れて入れたらポンとひとたたきするぐらいの、ちょっと崩れた感のあるおにぎりぐらいの方が、ただのおにぎりが一生懸命作ってくれたおにぎりっていうのが、いやらしいですね。そんなこと言わせますか。あとは、ちょっとつなぎにね、そしてこの子はすごい現実的だな、このことなら俺はうまくやっていけるかなと思わせるために、デートには同じ服を3回着ていくとか、いやらしいですね、いやらしいですね。ね、でもまあ、ちょっかいひっかいでおねだりするタイプの人よりは、あ、ちょっとしたね、全く一緒のそのままのコーディネートっていうよりは、ちょっとね、ここにカーブを変えてみるとか、カーブを変えてみるとか、ボタンをぐっと閉めてみる、開けてみる、ね、そういったことでですね、まあなんかいろいろ工夫しておしゃれしてるなぐらいの方が、まあ、いいんじゃないですか。で、まあそれにね、ちょっと余裕のある男性ならば、ね、うまくいけば、毎日同じに来て、買ってあげようって思ってもらえるかもしれないですね。はい、そこら辺は頑張ってみようか、はい、でもね、私はね、本当いつも同じの着てるねって、それが好きなのって、こうスタッフとかファンの人とかボーイフレンド友達みんなに言われるんですね。結構洋服はね、いっぱい持ってる方なんですけどね、まあ以上なんてめんどくさいからもね、同じなのを着ちゃうんですけどね。そしたらね、意外にそういうものが届いたりもするので、皆さん使えるかもしれませんよ。まあ、あとはですね、ちょっとインパクトのある様子、ドラマとか見てても思うじゃないですか。ちょっと主人公って、ちょっとこう抜けてるぼーっとした人が多くて、個性的というか、ちょっとダメな子。なんかもったいないなって。ね、で、私の友達にもさ、すっごい綺麗な顔する女の子なのに、タカちゃん。なのに、サンドイッチを、縦食べするんですよ。縦食べってどういうことっていうとですね、普通は、上からパン、具、パンじゃないですか。ね。で、それを、そのタカちゃんのとこは、縦に左からパン、具、パンって感じで、縦にすっごい大きな口を、尾の形、おーっていう尾の形にして食べるんで、ちょっと変なんですね、食べる顔が。でもそれが男性にはインパクトがあったみたいで、タカちゃんってサンドイッチ変わった食べ方するよねっていうの、後々から。でもあれを見た時にちょっとなんか、って言ったのを聞いて、ああ、やっぱそういうちょっとね、人と違ったことをするとインパクトがあっていいのかなと思いましたよ。はい。まあそんな感じで、たまにだから無理をしないで自然体の自分で出ていった方がね、相手にとっても長続きする恋愛でいけるんじゃないでしょうかね。私がこんなこと言って本当どうもすいません。はい、はい、テープもね、まだ続きがあるようでね、行きましょう。はい。